こういうところでゲイを見極めるっていうのがなんかないくつかあるみたいで、例えば手を見せてくださいって聞くでしょ、うん、でそしたら差し出してくれるじゃない。その時にこういう風にやるかこういう風にやるかで変わるんだって。こうの方がおねえよね。そう、こういう風にやるとちょっとおねえ疑惑があるらしい。この仕草があるからなっちゃうだけで、うん、本当は普通はこうなの多分ね。でも手見せてって言ったら確かにこういう風にやっぱ女性こうやってやつ。えマジで手見せてってわけもう完全にこう手相だったら場合によるかも。でも手相とかだったら分かるよ。わ分かるけど、でもちょっと手見せてって言ったらはいって。え、本当に？マキテミスちゃんに何っていう、普通にえっていう。あ、でも今みたいにちょっと手見してってこうやってやられたらこう出しちゃうの。手見して私こういう風になっちゃうもん。こっちの方が見え方綺麗じゃない？手見せてって言われて、で、多分いつもはちょっとひっくり返されるんだけどあと、足の裏を見てくださいっていう時に、あー、それはよく言う。こういう風に見るか、こう見るんじゃなくてこう見るかね。こうはこうはおねえなの。私ね、ガムとかついたりとかうんこ踏んだ時は絶対こういうの見ちゃう。私もね、今結構上最悪ってなる。それはあるかも。しぐさでも、ちなみに私が最近自分でおねえだなって思ったのがバッグをこういう風に持ってた。普通じゃん。今最近気づいたんだそれに。私この間こうやって友達と歩いてて、普通さおねえの人ってさ、まあこうやって持ってても、もちろんおねえに見えるじゃん。私友達にこうやって持っててもあんたっておねえってわかるよねって言われて、歩き方がすごいんだと思って。すごいよゆうきさんは。なんか全然自分でわからないのよ。わかんない。歩き方は。確かにもうね、写真とかも撮られる時もなんか普通さみんなさイエーイみたいな感じでここだったら、ね、私なんかこうやってくっつけてこうなのよ。なんか足閉じちゃうよね。あと大体おかんまこれガッツボードこうとかじゃないこう。あ確かにこうじゃないね。みんなこうやってやるの。脇閉じちゃうとかじゃないの。チャリできたってやるとこうやるってこと。チャリできたよ。チャリできた。どっちかこうくっつけちゃう全部。本当におかまは本当に隙間をね作らないんです。隙がないんだ。そう隙がないおかまたち。あこれは確かに個人差ありますよ。あの全員のお姉がそう。座り方はでもそうなるから、座り方なんか私こう横にしちゃう癖がある。やっぱ組むかなね。私組むわ。でも組んでも横になってる。普通さ組む男性も組むけど縦じゃんもう。でもねそれを意識しない。けどなんかこうなっちゃう横に。私意識してちゃんとこう横にやる。この足をこういう風にね。足意識してなくなる。えする足私。まあっていう感じなんですけども、はい、皆さんやってみてね。おねえあるあるでした、うん、すごいこっちの方が喋っちゃったじゃん。おねえらしさの方がすごい楽しかった。最近のあのこうエンディング終わった後のなんかなんちゃらトークみたいな感じで流されるのよ。